Skill over numbers. Skill over numbers. Skill over numbers. は素晴らしい先生じゃよ。じゃが人が指導してくれた時にしか分からぬものもいくつかある。わしの手ほどきを受けてみるかのう、ゆきちゃん。つまり先生。私は月素早くそれだけ。素早く鋭く。膝はつく、首はぐさ。逃げちゃダメでしょ。素早く鋭く。ちゃんと巻いてるわ。ワナさんどこなの。うるさすぎるわ。聞かないようにし。素早く。小刀さん起きてよ。見えないでしょ。逃げちゃダメでしょ。オッケー。こそこそのメロディー。足は素早い。そして勇敢。はい。敵だぞ。侵入者だ。ひどいじゃない。今よ。あと少しだから。奴らが膝はつく、首はぐさ。オッケー。ワナさん起きてね。しっかり動いてるわ。奴らを止め。嫌なサプライズ。鳥の声。私ならクリア。ちょっと待ってね。あと少しだ。膝はぐさ。私は素早い。そして勇敢。早く。
ケーちゃん。今よ。奴らからは見えないのよ。空気が汚い。オッケー。素早く。こそこそのメロディー。早く。はい。手に入れたわ。私は捕まらないわよ。ぐさ。ちょっと待ってね。あと少しだから。私は素早い。そして早く。これ以上は無理だ。私は素早い。そして勇敢。空気が汚い。オッケー。逃げちゃダメでしょ。砲撃を見よ。供給が欲しい。自分も反射をし。妹を狂わすなよ。以前なら大したことではなかったんじゃが。まずいわね。素早く鋭く。覆面は死守するのだ。我らはかろうじてとどめることができている。供給が欲しいだと。悪い。門を開けることはできぬ。大事な時じゃのう。位置についたわい。できることをしている。供給が欲しい。来ておる。来ておる。今度は人か。これ以上は無理だ。
素早く鋭く奴らを止めてみせる。まだ必要とされておる。すっごいうるさい。奴らが見えないのよ。ちょっと待ってね。人から学んだのもあるし、そうじゃないのもある。もし教えてくれる人がいなかったら。なれば自らで自らを教えればよい。見て学び、己に問い、己で解を出す。どうじゃ。今よ。うるさすぎるわ。聞かないようにしないと。小刀さん、私ならできる。ネズ素早く、はっ。小刀。逃げちゃダメでしょ。素早く。痛いじゃない。外しはせん。位置についたわい。また前線。迅速に動かねば。油断するでない。まだ必要とされておる。
足を使うかの来てよ来てよ。あの時みたい。じゃないってば。ジャンプして登るの今よ。素早く。やつに止めてみせる。素早くする。痛いじゃない。オッケー。私は素早い。そして有効。逃げちゃダメでしょ。私は捕まんないわよ。素早く鋭く。やめてお願い。こうじゃないってば。ジャンプして。オッケー。こうじゃないってば。ジャンプして登るの。私は捕まんないわよ。素早く。見えないでしょ。こうじゃないってば。ジャンプして登るの。下気をつけて。私ならできる。そこなら安全だとでも思ってるのか。それは得意じゃないのに。
私は捕まんないわよ。早く小型の死は気まぐれ。昔を思い出すの。位置についたわい。すっごいうるさい。逃げちゃダメ。今よ。空気が汚い。すばそうじゃないってば。ジャンプして登るの。空気が汚い。下気をつけて。素早く鋭く。気を抜くな。殺されてる。死が見ておるぞ。戦だ。急ぐぞ。まあ人から学ぶのもあるし、そうじゃないのもある。もし教えてくれる人が。ここは危険だ。早速戦闘か。
大砲に注意しろ。なんてことはない。危なかったな。やはりわからぬ。名誉にその価値があると言っている。ギリギリだぞ。早く計画通りにしろ。やはりわからぬ。名誉にいかん。もうすぐだ。やはりわからぬ。名誉にいかほどの価値があるというのだ。
道中やはりわからぬ。名誉にいかほどの価値があるという。ギリギリだぞ。早く。なんてことはない。弾は込めて使えるぞ。そうだな。火縄銃準備完了。行くぞ。手裏剣を使う。手裏剣術。ピストル準備完了。弾は込めて使う。手裏剣。やった。手に入れた。応戦中。ここで血が出てるのか。剣術。弾は込めて使えるぞ。ピストル準備完了。素早く。忍び足。任せておけ。火縄銃準備完了。弾は込めて使えるぞ。火縄銃準備完了。刃が血を欲しがって血がないぞ。刀が血を欲しがっている。早速戦闘か。素早く。近道を探そう。通りすがりのものだ。危なかった。早く。道を探さなければ。早く。なんてことはない。我らは成功する。我らでこの戦を終わらせようぞ。
急がねば。行くぞ。行くぞ。迅速に動け。見つかるな。そうだ。誉れある戦だ。上様のために。さっさと行くぞ。時間厳守だ。死に立ち向かえ。我らは勝利を収めるであろう。ここで待つのはよそうだ。通りすがりなものだ。我らでこの戦を終わらせようぞ。ここで待つのはよそう。刀が血を欲しがっている。もうすぐだ。計画通りにしろ。迅速に動け。素早く。素早く。迅速に動かねば。気をつけろ。見つかるな。ギリギリだぞ。撃たれるなよ。わからぬ。名誉にいかほどの価値があるというのだ。そんなものが命の代わりになど。なればと。貴殿はなぜこの混沌へ拙者についてくる。金欲しさゆえか。いや、俺は責務を持ち責務に生きるが人のあるべき姿と言えよう。何も拙者の使命を理解せずとも構わぬ。だが己が使命はしかと心に抱かれよ。早く。動くぞ。大砲に注意しろ。手に入れた。終わりだ。当然。移動中。迅速に動け。見つかるな。
移動中。そうだ。なんてことはない。何か考えはないか。迅速に動け。見つかるな。剣術。近道を探そう。道を探さ危なかったな。時こそ大切だ。位置についたわ。昔を思い出すな。そうだな。真っただ中だ。忍び足。行くぞ。通りすがりのものだ。当然。大砲に注意しろ。危なかった。迅速に動け。剣術。刃が血を欲しがっている。ギリギリだぞ。何か考えはないか。なんてことはない。この直し方を覚えておけ。名誉のために。
許されない。急ぐぞ。向かっているぞ。拙者は反対だ。戦だ。我らは勝利を収めるであろう。良い戦略だ。一撃。直ちにそこに向かう。急がねば。刀を使わねば。我が名は大城無限。我が命上様に捧げようぞ。急がねば。俺は何にもなりはせんぞ。勝利は我らのものだ。戦だ。向かっているぞ。はしごが必要だ。油断するでない。ここは危険だ。終わりだ。忍び足。撃たれるなよ。危なかったな。気をそらさないと。近道を探そう。幼児隠れの術。ギリギリだぞ。我らには明日がある。直ちに一撃。上様のための刃。我らでこの戦を終わらせようぞ。死に立ち向かえ。ここだ。迅速に動かねば。さあ行くぞ。幼児隠れの術。素早く。
を散らしちゃいかん。通りすがりのものだ。近道を探そう。俺が音を立てる。我らには明日がある。刀を使わねば。気をそらさない。応戦中。気をそらさないと。早速戦闘か。我らでこの戦を終わらせようぞ。我らの戦だ。風か。ただのかすり傷だ。上様、戦だ。向かっているぞ。失敗は許されない。直ちにそこに向かう。近道を探そう。動くぞ。もうすぐだ。我らはくじけはせん。人から学んだのもあるし、そうじゃないのもある。もし教えてくれる人がいなかったら。なれば自らで自らを教えればよい。見て学び、己に問い、己で解を出す。どうじゃ。茂みなんかカモフラージュにならないぞ。戦はまだ終わっておらん。おとりが必要だ。我慢できん。風切り、酒に飲まれる。急がねば。良い戦略だ。待っても無駄だ。応戦中。幼児隠れの術。素早く。我らの運命は我らが決める。上様の力を使わねば。栄光のために我らの出番だ。死に立ち向かえ。あれはなんだ。殺されてる。急ぐぞ。拙者にはできん。風く名誉のために。されているぞ。俺が音を立てる。忍び足。戦はまだ終わっておらん。
急ぐぞ一撃。打ち出しちゃいかん。幼児隠れのうち刀が血を欲し、俺が音を立てる。素早く。死が見ておるぞ。おお、勝利は我らのものだ。紛らわしい。ただのかすり傷だ。気をそらさないと。我らは成功する。よし、失敗は許されない。幼児隠れの術。迅速に動かねば。急ぐぞ。お前は銃を使っていろ。そうだ。俺が音を立てる。危なかったな。誉れある戦だ。よし、直ちに一撃。馬鹿げた。死に立ち向かえ。刀を使わねば。はっ、骨のある敵だ。名誉のために。敵はまだいるかもしれん。奴らを見かけたか。俺たち何探してんだ。油断するな。俺は騙されんぞ。消えちまった。消えてしまったわ。さあ行くぞ。してくれる。はい。俺が音を立てる。素早く。迅速に動かねば。拙者は反対だ。死に立ち向かえ。失敗は許されない。よし、一打ち出しちゃい。名誉と共に知るがよい。急ぐぞ。名誉のために。我らは敵があちこちに勝利を収めるであろう。探そう。俺は騙されんぞ。誉れある戦だ。上様のために。上様の骨のある敵だ。刀を使う。風切り立ち風。直ちに。まだだ。上様のための刃。人から学んだのもあるし、そうじゃないのもある。もし教えてくれる人がいなかったら。なれば自らで自らを教えればよい。見て学び、己に問い、己で解を出す。風切り。刀を使わねば。どこに隠れているんだよ。これ。俺が音を立てる。終わりだ。我らはくじけはせん。上様のために。栄光のために。名誉のために。近道を探そう。道を探さなければ。直ちに。何を待っている。剣術。俺が音を立てる。計画通りにしろ。戦はまだ終わっておらん。よし、急がれ。上のある敵だ。名誉のために。勝利は我らのものだ。
見回りがあちこちにいる。移動中。我らには明日がある。ただのかすり傷だ。名誉とともに知るがよい。風邪だとでも思ってるのか。人から学んだのもあるし、そうじゃないのもある。もし教えてくれる人がいなかったら。なれば自らでいるのは分かってるんだ。やつら。なれば自らを教えればよい。見て学び、己に問い、己で数を出す。どうじゃ。なれば自らで多山一冊。直ちになれば自らで自らを教えればよい。見て学び、己に問い、己で解を出す。どうじゃ。栄光のために直ちに我らの出番だ。一撃骨のある敵だ。戦だ。向かっているぞ。勝利だぜ。我らのものだ。多山一冊。死に立ち向かえ。ここは危険だ。死が見ておるぞ。我らでこの戦を終わらせようぞ。急ぐぞ。名誉のために失敗は許されない。急がねば。我らは勝利を収めるであろう。刀を名誉とともに知るがよい。
誉の死ならばそれもまたよし。直ちにそこに向かう。大将。何を待っている？何か考えはないか？素早く。大砲に注意しろ。はっ。危なかったな。戦はまだ終わっておらん。はっ。撃たれるなよ。迅速に動け。無理だ。見つかるな。道を探さなければ。何か考えはないか？終わりだ。近道を探そう。何か考えはないか？そう。計画通りにしよう。道を探さなければ。移動中。通りすがりのものだ。ギリギリだぞ。見つかるな。素早く。ギリギリだぞ。なんてことはない。迅速に動け。見つかるな。我らは成功する。栄光のために。名誉のために。我らは勝利を収めるであろう。
風切り足風我らの風切り気をつけてね。戦は負けなどはなかった。かなりの準備はできたぞ。いい武器じゃ。手元を狂わすなよ。老骨にしみるの。みんな戦ってるわ。足を使うかのう。怠けちゃダメよ。はい。奴らを止めてみせる。あと少しだから。ここにいるわ。位置についたわい。昔を思い出すな。立つのは好きじゃないの。私は素早い。そして勇敢。注意して。私ならできる。あと少しだから。位置についたわい。朝になるときついじゃろうな。素早く勇敢に。こうじゃないってば。ジャンプして登るの。膝はつく。首はぐさ。逃げちゃダメでしょ。オッケー。早く。攻撃
常に用心しておる。年には勝てんわい。塔にはもう登らん。心配なさんな。別の道がある。老骨に死ぬの。足を使うかのう。近道を見つけるべきだ。ああ、すぐに行くわい。すぐだから。いいえ、奴らからは近道に探しましょう。後ろにおられるか。ああ、ここだ。ここじゃよ。ユキちゃんもじゃ。よし、急ぎ供給庫を破壊いたそう。